もデスウォールレインボー一発で乗ってきました。なんか久しぶりです。ダブルちゃうこれ。ダブルであった。ダブったやりー。ダブルいました。足一本や。皆さんこんにちは。今日は、今シーズン最後かなって感じで、越前の方にイカメタルで来ました。福尾丸さんにお世話になって頑張りたいと思います。はい。ああ、そうですね。曇りの方がいいですよね。そうですよね。けどいい感じですよ。釣れました。でかいサイズやなこれ。やりました。でかいの釣れました。いいですね。の置いてますね。まあいいやつ来ました。いいの来ました。これです。わあ、これは楽しい。まあまあいいサイズでヒットしますよ。おい、いい。わお。そこですね。めちゃめちゃ浅いところに乗ったな。めっちゃ浅いところに乗ったな。みんないいサイズですよ。8、9、10。
ら。デスホールレインボー一発で乗ってきました。なんか久しぶりです。わっ、オーマイガー、消えた。なんとえらいところ絡んでたね。イエーイ。出雲デスウォールフルレッドです。イエーイ。到着しました。乗ってた。ちっちゃい。いい感じ。足一本や。危ない。よいしょ。シャクッタ乗ってくる。すごい。何これ、パラダイス。一回シャクったら乗ってきます。サイズですよ。これちょっとええんちゃいますか。これちょっといいかも。30は超えてるね。結構上の方で乗りました。さあどんなんでしょう。じゃあまあまあスルメや。スルメと誰かとお祭ってる。スルメですわ。よう引いたと思ったの。
にあれか。なんやこれ。なんかに食われたな。うわ。何これ。何なんでしょう。あ、よかった。礼儀戻ってきた。何やったんやろ今の。何やったんでしょう。白いなこの子。うわ。こっちゃ。おお、黄色に乗りました。やっぱちょっと白いな。山下のエギドロッパーに乗ってますわ。エギドロッパー。あ、もう一個ついてた。ダブルや。ダブルでした。ダブルちゃんこれちゃうか。来ました。よいしょ。いいの来ました。30時さん。はい。いいの来ました。じゃあ、やっぱ全赤の方やな。全赤に来ました。山下のエギドロッパー。よいしょ。いいサイズ出ました。いいサイズです。うわ。乗った。
3杯目。ダブルちゃうこれ。ダブルであった。ダブったダブったダブった。やりー。ダブりました。ダブルです。ダブったダブりました。うわダブったんちゃう。ダブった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 ダブりました。70杯とスルメ1つでした。